こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はエホイ・イカピリ、キャリー・レイジェルの曲を取り上げたいと思います。彼のアルバム、カバイ・ブナヘレに収められているメレですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。エホイ・イカピリ、タイトルにもなっているこのフレーズから始まるんですけれども、ホイは行くという意味もありますが、戻る、こちらに戻るっていう意味ですね。そしてホイの部分が動詞の部分ですけれども、後ろにイカピリ、カピリっていうのは、結びつくこと、ここで結びついている状態と考えていいのかなと思うんですけれども、結びついている状態の方にと、場所とか方向を表す意が続いているので、ホイの後ろには主語がないんですね。誰に対して言ってるのかここではわからないんですけれども、次のフレーズを見るとわかります。クウイポ。クウイポっていうのは私の、大切な愛するイポ、愛しく思う人っていうことですけれども、そこに絵がついていて、これは恋人に対する、愛する人に対する呼びかけなんですね。なのでエホイイカピリは恋人に向けられている言葉だということがわかるので、ホイの後ろには会う、私とかいう言葉は来ないんですね。あなたに対して言っている言葉だと思われます。誰かに対して戻ってきてくださいと、ここは命令文を作る絵というような言い方もよくされますけれども、お願いしてる感じがありますよね。これからしてくださいねっていう感じがあって、言い回しをソフトにしてくれるようなニュアンスがあるようです。次の歌詞を見てみたいと思います。エネネエマイ、エナネアマイ。またと続いてるんですけれども、ねねえっていうのはこう少しずつ近づいていくっていう感じのニュアンスのある動詞です。前はこちらにっていうことなので、こちらにやってきてって感じで相手に、誘いかけてる、お願いしてる感じですね。そしてナネアマイ、ナネアっていうのはリラックスするとかいい時間を過ごすとか、そんな意味合いがありますけれども、のんびりゆったり過ごすっていう意味もあるんですが、何かに没頭するっていうような意味もあるので、2人が近づいてその後どうするのかなっていうようなことも想像が膨らむところではあるんですけれども、その後また絵が続くんですね。エケアロハ、エクウ一本の絵と同じで呼びかけの絵ですね。エケアロハ、愛する人に呼びかけています。そしてまた絵が続きます。ホオニポカーウア。ホオニポのニポっていうのは誰かと愛し合ってる状態にあるという、文法的には状態動詞と言われる言葉なんですけれども、それにホオがつくと愛し合う状態になるっていう能動的な意味合いになるんですね。そしてカーウアが続いていて、私たち2人、私とあなた、あなたに対して誘いかけるフレーズを作ってくれるカーウアなので、エホオニポカーウア、愛し合う関係になりましょうって、プロポーズしてる感じがありますね。こんな風に1番の歌詞はずっと絵で始まってるんですけれども、それぞれ役割が違う絵が並んでいるってことが細かく見ていくとお分かりいただけたかなと思うんですけれども、クウイポ、このクウの K のところに定冠詞が含まれています。そしてエケアロハ、この絵の後ろに冠詞が続いている。この場合は絵の後ろに名詞が続いていて呼びかけになってるんですね。他のところは見ていただくと分かるように絵の後ろに冠詞がありません。すべて動詞が続いていて呼びかけている
恋人に対して何々してくださいとお願いしている文章が続いてるんですね。そして誰に言ってるかが分かる場合は主語が省略されている場合もある。このあたりが今日のポイントかなと思います。未来を見るためのハワイ語ミニ講座終わります。